どうもこんにちは、速稼塾の久保です。今回はですね、自宅で話を聞くだけで1万6000円もらえる方法でございます。これは何度もね、今までも紹介してきたんですけども、まあ、ある面談をするんですよ。面談を受ける方です。で、うんうんと頷けながら話を聞いていて、まあ、話の内容がね、理解できれば越したことはないんですけども、あんまり理解できなくても、その話をね、一通り聞けば OK です。だいたい時間はですね、1時間前後から長くて90分になると思います。で、自宅がどうしても面談に向かないよって方は、オンラインをお願いしたりとか、あとは近所のね、ファミレスとか喫茶店で面談をしてもいいと思いますし、それからね、面談をしてくださる会社の事務所の方に訪問してもよろしいかと思います。そんな形で、だいたい60分から90分。これを、面談を完了すると、1万円、報酬が入る。これを2社やるわけなんですよ。1社1万円のところがあり、もう1社6000円のところがあります。合計で1万6000円って形になります。さあ、どんな面談をするのかと言いますと、ここにね、証書がありますけども、保険の証書です。まあ皆さんね、保険のことについてあんまり考えることって、まあそんなにないんじゃないかなと思いますけども、例えば生命保険っていうのがね、世の中にありますよね。生命保険っていうのは、家を買う、車を買う、その次ぐらいにお金がかかる出費だと言われています。だいたい1回の契約で200万とか300万っていうのをお支払いすることになるんじゃないかなと思います。まあ毎月ね、1万円とか2万円っていう金額で払うんで、そんなに払ってるような感覚はないんですけども、やっぱりね、契約期間長くなりますんで、その分、お金が高くかかるってことになりますし、保険の中には、掛け捨てってものがあったりね、一部返済される貯金型ってのもあると思います。まあ、どちらにしても保険会社は儲かるためのものですんで、そんなに積極的にね、考えることってのはないかと思うんですが、この保険のことを正しく理解するために、保険会社も面談の場所を用意してくれてるんですよ。で、保険の窓口みたいなところがね、ショッピングセンターにあったりとか、駅前の地下街にあったりするんですけども、そういうところにわざわざ出かける機会って少ないじゃないですか。ですんで、保険会社の方は、じゃあ、1万円あげるから話を聞いてよ。6000円あげるからさ。だから、保険のことを理解する勉強会に参加してみませんかって形。まあ、そんな感じなんですよね。で、面談してくださる方は丁寧で、ものすごくね、押し売りもないですから、怖いことはありません。私も何度も受けてます。で、今回、合計1万6000円をね、1日のうちに欲しいよって方は、1日に2件の面談を設定すればいいんじゃないかなと思います。例えば、午前中に1件、午後に1件、もしくは午後に2件みたいなね、連発でやるとかね、13時から1件、で、15時から1件みたいな感じで、夕食前には終わってる。それで1万6000円ってことになると、まあね、繰り返し繰り返しすることはできません。基本的には、1世帯1回限りなんで、まあ、繰り返しはできませんけどもね。まあでも1万6000円、今月中に、これ売り上げとして上がりますんで、それが実際に ATM で現金として引き出せるのは、急に10日後 ?3 ヶ月後ぐらいにはなると思いますけども、まあでもね、将来のためにちょっとだけを稼いでおくとか、それから保険のことを正しく理解する。まあどちらにしても損はないと思いますので、今回ね、1万6000円もらえる、ただ話を聞くだけで1万6000円。この案件。紹介させていただきたいと思います。それでは興味ある方はこのまま動画を止めずに再生し続けてください。実際にポイントサイトモッピーの方からご案内いたします。それでは、はい、ではおなじみのポイントサイトモッピーですけども、検索の窓から、じゃあカテゴリーかな、カテゴリーの中からね、こうやってクリックするといろいろ出てきますので、金融投資保険のところの保険ってところをクリックしていただくと、今ご覧いただいているこの画面になります。その中で1万円と6000円のところがあるでしょ。こちらの方、それぞれ評価も高いです。で、こちらの新規面談が完了したら1万円。新規面談が完了したら6000円。この両方を取りに行くってことになります。まあ、こちらの7000円ってやつでもいいんですけども、ここにはね、年収500万以上限定って書いてますので、まあ、500万円以下の方だったらこれもクリックしてね、合計2万3000円にしていただいてもいいのかなと思います。で、当面500万円以下の方に、広げてね、対象を広げてお話しますんで、こちらとこちらの2つだけになりますね。やる内容はこの3件とも全部一緒です。話を聞くだけです。それでは、保険の窓口さんの方からクリックしてみましょう。はい。新規面談完了。たったこれだけしか書いてません。それで1万円です。いいですね。はい。申し込みから3ヶ月を超えたデータの問い合わせに関しましては、受付しかねます。などね、赤いところはよく読んでおいてください。で、こちらにお住まいの方からのご相談、お申し込みはポイント対象外になるということで、すいませんけども対象外の地区もあります。保険の面談をしてくださる方がいないのかもしれないですね。
はい、基本的に獲得条件ってのは新規面談完了したら OK ですんで、申し込みをしてね、30日以内に面談は完了されてください。面談の方法につきましては、これね、申し込みポイントゲットを押すとこういったサイトに移りますんで、ここから申し込んでいくと大体ね、どんな形で面談をするのかってことが決まっていくってことになります。もしくは会社の方から電話がかかってきてね、何日にどこでしましょうかみたいな打ち合わせに入ってきますんで、そしたらね、例えば来週の火曜日の午後から我が家でやってくださいとかね、こちらから訪問しますとかね、近くのファミレスでやりましょうみたいな感じになります。はい、じゃあこれが1件目、これで1万円だからいいでしょね。で、次なんですけども、6000円の方もクリックしてみます。基本的に一緒ですね、ウェブ申し込み後30日以内の無料面談完了ですね。そうですね、私の方から注意点を言わせていただくとすると、保険の相談っていう形で会社の方が来られますけども、その方もね、保険の契約をして自分の給料になりますから、やっぱりね、どちらかというと保険の契約してほしいわけですよ。ですんで、面談した初日に決まることはないっていうのはもちろん覚悟の上なんですけども、次にいつお会いできますかっていうふうに次のアポイントメントを求めてきますんでね、その際にもしね、もうね、次の面談もしようかなと思うんだったら、その場で決めていただいていいんですけども、ちょっと考えようかなとかね、スケジュール確認しようかなと思うようでしたら、スケジュール確認してこちらから連絡させてもらいますねっていうふうに言っていただければ、綺麗に分かれることができます。で、それで最初の面談完了なんで報酬が確定しますんでね。で、その後でいろいろ考えたんですけども、もうちょっと先に保険のことは考えてみようかと思うんです、すいません、この度は勉強になりましたみたいな感じで終わっていただくのもいいですし、それからね、やっぱ本気で保険に入ろうかなと思うんでしたら、もう一回面談の機会を、今度は報酬は入りませんけども設けていただいてもいいんじゃないですか。あとはそれぞれ決めていただければと思います。じゃあ今回は1万6000円もらう方法以上です。お疲れ様です。はい、最近ではね、パパ活って言って、若い女の子がなんか公園の近くで立っていてね、立ちんぼっていうのをやっていて、で男性が声をかけて、まあ、ちょっとホテルに行ってね、いろいろごちゃごちゃっとするのに、まあ、2万円とかね、なんか3万円みたいなことがあるみたいです。やっぱりできればね、自分の体を商品にして稼いでいくっていうのはやりたくないっていうか、抵抗がある方多いと思うんですよ。で、今回の件っていうのはそれと比べるのは変な話なんですけどね、一日中かかる仕事ではありません。仕事っていうかね、一日中かかるような作業じゃないでしょ。スキルいらないでしょ。で、自分もトークしなくていいでしょ。楽ですよ。座って聞いてればいいんで、うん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 ってうなずいてればいいんでね。それでだいたい長くて90分、これを2件こなすと1万6000円になるっていうんだったら悪くない話だと思うんですよ。ということでね、まずこういうのは1回試してみるのがよろしいかと思います。怖いことはありませんので、向こうもね、怖がらせようとかね、契約させようと思ってね、来るわけではありませんから、まずは保険に正しい理解をいただいて、納得した上で商品をこうご検討いただきたいってことですからね。まあ、大手の保険会社さんがいらっしゃるんで、変なことは全くありません。私はもうね、何十回もやってますんでね。安心して受けられてください。それでまだポイントサイトモッピーのアカウント作られてない方は、概要欄からね、ぜひアカウント作っていただいて、で、プラスアルファで紹介コードっていうのがありますんで、紹介コードを入力すると、最初から報酬が300円なり500円入った状態でスタートできますんでね。ポイントサイトモッピーも合わせてよろしくお願いします。これからもいい情報をたくさん流していきますんで、また見てくださいね。ごまっこ、失礼します。どうもこんにちは、速稼塾の久保です。今回ですね、自宅で話を聞くだけで1万6000円もらえる方法でございます。これは何度もね、今までも紹介してきたんですけども、まあ、ある面談をするんですよ。面談を受ける方です。で、うんうんとうなずけながら話を聞いていて、まあ、話の内容がね、理解できれば越したことはないんですけども、あんまり理解できなくても、その話をね、一通り聞けば OK です。だいたい時間はですね、1時間前後から長くて90分になると思います。で、自宅がどうしても面談に向かないよって方はオンラインをお願いしたりとか、あとは近所のね、ファミレスとか喫茶店で面談をしてもいいと思いますし、それからね、面談をしてくださる会社の事務所の方に訪問してもよろしいかと思います。そんな形でだいたい60分から90分、これを面談を完了すると1万円報酬が入る。これを2社やるわけなんですよ。1社1万円のところがあり、もう1社6000円のところがあります。合計で1万6000円って形になります。さあ、どんな面談をするのかと言いますと、ここに、ね、証書がありますけども、保険の証書です。まあ、皆さんね、保険のことについてあんまり考えることって、まあ、そんなにないんじゃないかなと思いますけども、例えば生命保険っていうのがね、世の中にありますよね。生命保険っていうのは
家を買う、車を買う、その次ぐらいにお金がかかる出費だと言われています。だいたい1回の契約で200万とか300万っていうのをお支払いすることになるんじゃないかなと思います。まあ毎月ね1万円とか2万円という金額で払うんで、そんなに払ってるような感覚はないんですけども、やっぱりね契約期間長くなりますんで、その分お金が高くかかるってことになりますし、保険の中には掛け捨てってものがあったりね、一部返済される貯金型ってのもあると思います。まあ、どちらにしても保険会社が儲かるためのものですんで、そんなに積極的にね考えることってのはないかと思うんですが、この保険のことを正しく理解するために保険会社も面談の場所を用意してくれてるんですよ。で、保険の窓口みたいなところがね、ショッピングセンターにあったりとか、駅前の地下街にあったりするんですけども、そういうところにわざわざ出かける機会って少ないじゃないですか。ですんで保険会社の方は、じゃあ1万円あげるから話を聞いてよと。6000円あげるからさ、だから保険のことを理解する勉強会に参加してみませんかって形、まあ、そんな感じなんですよね。で、面談してくださる方は丁寧で、ものすごくね、押し売りもないですから、怖いことはありません。私も何度も受けてます。で、今回合計1万6000円をね、1日のうちに欲しいよって方が、1日に2件の面談を設定すればいいんじゃないかなと思います。例えば午前中に1件、午後に1件、もしくは午後に2件みたいなね、連発でやるとかね、13時から1件で15時から1件みたいな感じで夕食前に終わってる、それで1万6000円ってことになると、まあね、繰り返し繰り返しすることはできません。基本的には1世帯1回限りなんで、まあ繰り返しはできませんけどもね。まあでも1万6000円今月中にこれ、ね、売り上げとして上がりますんで、それが実際に ATM で現金として引き出せるのは急に10日後、3ヶ月後ぐらいにはなると思いますけども、まあでもね、将来のためにちょっとだけを稼いでおくとか、それから保険のことを正しく理解する。まあどちらにしても損はないと思いますので、今回ね、1万6000円もらえる、ただ話を聞くだけで1万6000円。この案件、紹介させていただきたいと思います。それでは興味ある方は、このまま動画を止めずに再生し続けてください。実際にポイントサイト、モッピーの方からご案内いたします。それでは。はい。では、おなじみのポイントサイト、モッピーですけども、検索の窓から、カテゴリーかな、カテゴリーの中からね、こうやってクリックすると、いろいろ出てきますので、金融投資保険のところの保険ってところをクリックしていただくと、今ご覧いただいているこの画面になります。その中で、1万円と6000円のところがあるでしょ。こちらの方、それぞれ評価も高いです。で、こちらの新規面談が完了したら1万円。新規面談が完了したら6000円。この両方を取りに行くってことになります。まあ、こちらの7000円ってやつでもいいんですけども、ここにはね、年収500万以上限定って書いてますので、まあ500万以下の方だったらこれもクリックしてね、合計2万3000にしていただいてもいいのかなと思います。で、当面500万円以下の方に、広げてね、対象を広げてお話しますんで、こちらとこちらの2つだけになりますね。やる内容はこの3件とも全部一緒です。話を聞くだけです。それでは保険の窓口さんの方からクリックしてみましょう。はい。新規面談完了。たったこれだけしか書いてません。それで1万円です。いいですね。はい。申し込みから3ヶ月を超えたデータの問い合わせに関しましては受付しかねます。などね。赤いところはよく読んどいてください。で、こちらにお住まいの方からのご相談、お申し込みはポイント対象外になるということで、すいませんけども対象外の地区もあります。保険の面談をしてくださる方がいないのかもしれないですね。はい。基本的に獲得条件ってのは新規面談完了したら OK ですんで、申し込みをしてね、30日以内に面談は完了されてください。面談の方法につきましては、これね、申し込みポイントゲットを押すと、こういったサイトに移りますんで、ここから申し込んでいくと、大体ね、どんな形で面談するのかってことが決まっていくってことになります。もしくは、会社の方から電話がかかってきてね、何日にどこでしましょうかみたいな打ち合わせに入ってきますんで、そしたらね、例えば、来週の火曜日の午後から我が家でやってくださいとかね、こちらから訪問しますとかね、近くのファミレスでやりましょうみたいな感じになります。はい、じゃあこれが1件目。これで1万円だからいいでしょ。ね。で、次なんですけども、6000円の方もクリックしてみます。基本的に一緒です。ね。ウェブ申し込み後30日以内の無料面談完了ですね。そうですね、私の方から注意点を言わせていただくとすると、保険の相談っていう形で会社の方が来られますけども、その方もね、保険の契約をして自分の給料になりますから、やっぱりね、どちらかというと保険の契約してほしいわけですよ。ですんで、面談した初日に決まることはないっていうのはもちろん覚悟の上なんですけども、次にいつお会いできますかっていうふうに次のアポイントメントを求めてきますんでね、その際にもしね、もうね、次の面談もしようかなと思うんだったら、その場で決めていただいていいんですけども、ちょっと考えようかなとかね、スケジュール確認しようかなと思うようでしたら、スケジュール確認して、こちらから連絡させてもらいますねっていうふうに言っていただければ、綺麗に分かれることができます。で、それで最初の面談完了なんで、報酬が確定しますんでね。で、その後で、いろいろ考えたんですけども、もうちょっと先に保険のことを考えてみようかと思うんです。すいません、この度は勉強になりましたみたいな感じで終わっていただくのもいいですし、それからね、やっぱ本気で保険に入ろうかなと思うんでしたら、もう一回面談の機会を、今度は報酬入りませんけども、設けていただいてもいいんじゃないですか。あとは、それぞれ決めていただければと思います。じゃあ今回は1万6000円もらう方法、以上です。お疲れ様です。はい。最近ではね、パパ活って言って、若い女の子が、なんか公園の近くで立っていてね、立ちんぼっていうのやっていて、で、男性が声をかけて、まあ、ちょっとホテルに行ってね、いろいろごちゃごちゃっとするのに、まあ2万円とかね、なんか3万円みたいなことがあるみたいです。やっぱりできればね、
自分の体を商品にして稼いでいくっていうのはやりたくないっていうか抵抗がある方多いと思うんですよ。で今回の件っていうのはそれと比べるのは変な話なんですけどね、一日中かかる仕事ではありません。仕事っていうかね、一日中かかるような作業ではないでしょ。スキルいらないでしょ。で自分もトークしなくていいでしょ。楽でしょ。座って聞いてればいいんだよ。うんうんうんってうなずいてればいいんだよ。それで大体長くて90分、これを2件こなすと1万6000円になるっていうんだったら悪くない話だと思うんですよ。ということでね、まずこういうのは1回試してみるのがよろしいかと思います。怖いことはありませんので、向こうもね、怖がらせようとかね、契約させようと思ってね、来るわけではありませんから、まずは保険に正しい理解をいただいて納得した上で商品をこうご検討いただきたいということですからね。大手の保険会社さんがいらっしゃるんで変なことは全くありません。私はもうね、何十回もやってますんでね安心して受けられてください。それでまだポイントサイトモッピーのアカウント作られてない方は概要欄からね、ぜひアカウント作っていただいて、でプラスアルファで紹介コードっていうのがありますんで、紹介コードを入力すると最初から報酬が300円なり500円入った状態でスタートできますんでね、ポイントサイトモッピーも合わせてよろしくお願いします。これからもいい情報をたくさん流していきますんで、また見てくださいね。失礼します。